有村さんに、質問なんですが、はい、今回あの深海という過酷な環境で、奮闘する主人公を演じられたということなんですが、はい、撮影時の苦労だったり、大変だったことはあり、どんなことがありましたか。あと、実際にあのサーフィンなど挑戦されたという話も聞いたので、はい、あのそのお話もまたお聞かせいただければと思います。、はい、お願いします。お願いします。今回はその、深海6500のパイロット候補生というところとその広報課として働いている部分とってあったんですけど、あの広報課で働いている時は結構その研究者の高峰さんだったり広報課の上司の先輩であるあの翔太さんっていう方とのシーンが多くて、でその時は結構こういろんななんていうんですかね、こう解明すべくことがあって、でその時にこうセリフが結構多くて説明したりこういっぱいあったんですけど、もうそれを毎日必死に覚えて現場に行ってあのやってたんですけど、まあ、セリフが多かったなっていうのはちょっとあるんですけど、まあ、あの楽しく撮影はできました。サーフィンは本当にやったことなくて、で当日あの教えていただいた先生に先生と一緒に波に乗ったんですけど、結構波が大きいような気がしたんですけど、全然こんなのまだまだって言ってて、いつもどんな波乗られてるんだろうってすごい思ったんですけど、まあみんなでこううまく楽しみながらできました。ありがとうございます。では他に質問があるか、有村さんにご質問です。はい、最近ではあの映画ビリギャルで金髪派手めのメイクの女子高生役が大変印象的だったんですけれども、今回は一転女性パイロット役という全く違った役柄を演じられていらっしゃいます。でこちらの役をする上であのどういうように役作りをしていったのか、先ほどもあのモヤモヤがあったりと か, なんか複雑な女の子の役を演じる大変だったと思うんですけれども、どのように役作りをしていったのか、役作りをする上でこだわった点などがあったらお聞かせいただけますか。そうですね、まあ意識的にやっぱりそのあの自分が女だっていうことは意識するのはやめました。やっぱりみゆきっていう女の子は舐められたくないだったり、あの男社会の中に立っていくんだっていう決意を持ってその場にいる女の子だったので、あんまり女だからとかっていうことも思うことなく、あの対等な人として立ってたいなっていう思いでいたので、あんま自分が女だっていうことは意識しなかったですね。あとなんかメイクも全然しなかったですし、髪の毛もあんまり整えることなくもうボサボサというか全然気に、外見もそんなに気にしないで作っていきました。ありがとうございます。あの最初のご挨拶の中でね、あのやっぱり自分の視野が広がったというお話があったんですけども、はいはい、まあ、この撮影であの最もこう印象に残っているようなことがあったら、あの最も勉強になったことでもいいですし、あの一番自分の中に残ったものがあったらそれを教えていただきたいんですが、お願いします。はい、私はもともとこのこういった期間があることさえも本当に失礼な話なんですが知らなくて、でもそのことを知っただけでも十分あの勉強になったんですけど、
見学させていただいた時にすごく心に残ったのが、あの研究者の方が、生物の研究者の方が、こう、 うなぎの耳の中に入っている石を調べてるんですっておっしゃった時に、うなぎじゃなくてその耳の中に入ってるこんなちっちゃい石ですかって聞いちゃったんですけど、なんか、まあ、それで結局何が分かるかというと、その石の中にあるものを調べることによって、そのうなぎが一体どこで生活してきたのかっていうのが分かるっておっしゃったんですね。で、あ、こうやって細かいところでも研究してくださる方がいるから、このなんていう、うなぎが辿ってきた人生とか、本当いろんなうなぎの他にもその生物が辿ってきた人生っていうのが分かるんだなって、そこですごく思って、なんか本当に細かな作業だけど、そんな細かい作業が一つの大きな発見になるっていうところにすごく魅力を感じて、でそれからなんか海の底に眠ってる石だったり、そういった泥火山だったりとかっていう、なんかそういった研究をして、地震予測も分かるし、地球環境も分かるしっていう、なんかそんなにこう大きな大きな歴史を変えてしまうような、そんな期間に携わることができて、すごく幸せだなって思いましたし、またそういったことをこう身近に感じたのもあって、割とニュースとかでもその環境だったり、まあ経済面だったり、その世界のニュースにも目を向けるようになって、すごく視野が広がったなと思いました。はい、ありがとうございます。今回有村さんへのパイロット指導をなさったということなんですけれども、その有村さんの演技のここに注目してほしいとか、 どういうふうにリアルなの、パイロットのリアルさがこう現れているかとか、注目点を教えていただけますでしょうか。まあ、今回の撮影、潜水船の中というシーンがあったんですけども、それがメインなんですが、その潜水船の中は非常に狭いんです、まあ、セットは実際のものより 1.5 倍ぐらいの大きさだったんで、我々見てても羨ましいなっていうぐらい広かったんですけれども、とはいえやっぱり狭い中で撮影されて、で普通、身振り手振りとかでいろんな感情表現できるかと思うんですけども、やっぱり、表情とかそういったところで勝負されてるな、感情表現されてるなっていうところがやっぱ見どころかなと思います。よろしいですか。その通りです。深海のパイロットのことって私たち知らないんですけれども、その実際のところのこうリアルさっていうのか、そことか海の綺麗さとか、そのジャムステックとしてどこに注目してほしいかっていうところをちょっと伺いたい。すごい綺麗にセットを作っていただいて、中身も、まあ、ほとんど、実際の潜水船と同じように作りになってました。そういった細かいディテールとか、それからあと窓の外を見たりとか、そういう細かいところなんですけども、実際に外が暗くなっていくシーンとか、それからマリンスノーが降っているところとか、我々見てても、あ、本物に近いなと、驚いたところもありましたし、やっぱりそういうところ、細かなところを注目していただきたいなと思います。ありがとうございます。本当に私たち撮影しながら一生懸命このジャムスティックというガンだったり深海の魅力っていうものを伝えたいっていう思いで、監督も絵作りをされていた照明部も撮影部も録音部もみんな思いを一つにして撮影
できたなと思うので、なんかその思いがうまく作品に乗っかっているといいなと思います。実際にそういったとても綺麗な海の景色だったり、深海のがこう海に着水する様子だったりというのもリアルに映像の中に取り入れているので、そこも楽しみながら見ていただきたいなと思います。とってもロマンあふれる作品だと思うので、ぜひ楽しみにしていてください。ありがとうございました。ありがとうございました。それでは以上をもちまして、土曜オリジナルドラマ連続ドラマ W 海に降るの記者会見を終了させていただきます。